だから9期も9期とだから若たんと小尻に寝たらいい話やのに、はい、私70万持っててんで、70、あーびっくりした、ね、人生ゲームか、ちなみさんは会話の途中で変なとこにキュッて行くのがびっくりした、ね、普通に私70万持ってたんだよって話されたら、人生ゲームって言ったらわかるかなと思って、うん、ゲームの中の話です。そうそう、ゲームの中の70万持ってたのにな、うん、1位やったのにな、もうすごいやん。そう、小島が、うん、わがまま言い出して、うん、4人で寝ようって、うん、しゃーなし寝てあげてんけどさそれに対してこの人は1位になったら絶対そんなことを言わへんのに、うん、他人が1位だったらね、そう、うん、あー負けたからそんな言ってきてってこと、そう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 、だから嬉しかったやろ、ゆうちゃん鼻についた、嬉しくねえよ、めちゃめちゃ嫌がってたやんないやでも嫌がってました、マジで嫌がってました。でも本当にあの無音だったんですよ、だからそうそう無音だったから良かったですよね、面白かったですよね、そう楽しかった。そう、ぜひあの次またやりましょう。あれだったらカリンたちもしたい。またできる。あ、よかった。でもあの遠さでやったら OK。そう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 。あれがマジカメラがこうやって近づいてきたら無理。ダメでした。あれやったらいいよ。うん、なんかアミタンと仲良くしてさ、さつまいも？そう。めっちゃうまい。さつまいも。うまい。ね、アミタンと仲良くしてさ。美味しい。何ごまかされてんねんけど。何？ね、本当にあのアミタンとアヤミちゃんのアミアヤ、アミアヤでしたっけ、うん、アミアヤコンビがたまらん、可愛すぎる、いいなぁ、うん、なんかおったらやばかったな、やばかった、3人ともやばかったで、え、本当にもう寝てるとこ見に行ったんですけど、うん、もうね、もうなんかっていうかゆりかごに乗っといてほしい、え、そう、あとね、あとねなんか赤ちゃんって赤ちゃんの匂いしません、わ、うん、かります、うん、もうそれです、匂いした、赤ちゃんの匂い、え、匂い嗅いでたの、怖っ怖っ、さらっとさらっとやばいこと言ったみたいな、やばい、もうほんまたまらん、かわいいでさ、お肌がさ、そうなんかもう何やろうな、ふわふわやな、そうなんか細かい産毛があるよな、赤ちゃんに生えてる産毛、薄い細かい産毛がいっぱい生えてる、なんかもう全然違う自分と、なんでこじりもそんな時期あってんで、あったんですきっと、うん、だからアミタンもこっち側になるかもしれへん、それはそれはないです、私たちが教育ちゃんとする、はい、しよう、それはしよう、マジでしよう、マジでしていきます、なんか、うん、その2人の良さはね、アミちゃんはもうなんかほんとにふわふわみたいな 顔がね、うん、してるんですよ、癒し系、うん、でも喋ったら結構しっかりしてますよね、うん、であやみちゃんは、うん、美人系なんですよ、美人系だから違うからいいんですよね、うんうんうん、なんか楽しみよ、うん、2人の、でもさ、あやみちゃんもさ、うん、そのあみちゃん可愛がってるよな、そう、自分も可愛がる存在やのに、うん、可愛がるからお姉ちゃんみたいな、そうや、お姉ちゃんみたいな、まあ身長も高くてね、あ、そうや、身長もな、兄弟の構成気になりますね、あやみちゃんの、確かに、おんの、あやみちゃんが一人っ子なんかな、お姉ちゃんなんかな、どういうことかな、あやみちゃんほらお母さんがエネビの一期受けようと思って妊娠したから受けなかったみたいな言ってる方だから、きっとでもあやみちゃんが一人だったの、一人なのかなって感じするので、若っ、すごいですよね、自分もし子供生まれたらエネビ入れる、迷いますね、入れる、その子によるかも、あのほんまに、うん、ポテンシャルあってメンタル崩れなかったら私はいいと思う、うん、いやだからやる気もあるんやったら、あのちゃんと多分、でもなー、分かんないですよ、私らのアミちゃんとアヤミちゃんに対してのあの愛情の注ぎ方をご覧ください、自分の子供ってなったら多分もう親バカ、私たち3人とも全員だから、もう家から出されへん、そう、え、だからね、うん、2人を見てね、めちゃくちゃあの親御さんにお会いしたくなりました、わかる、めっちゃわかる、うん、まだ12歳の、うん、何も知らないこんな可愛い子供をエネムミーによくも預けてくださったと、いや、マジで思うんだよ、いや、私もそうやって言ってるの、まあそうです、そうですよね、あれよ、ゆうちゃんの幼い時知ってるよ、そうそう、でもゆうちゃんは何でも蹴飛ばせる強さがあったの、そうそうそうね、そうですね、あのママが強かったから、うんうんうん、嫌なことは嫌って言える強さがあった、うんうんうん、だからカリンがそれを自分の子供でできるかって言われたら分かんないですよ、でも可愛い子には旅をさせろって言うじゃないですか、そうですね、しまったらあかんじゃん、それは、はい、そうやね、子供がやりたいって言うならやらせたいな、そうやな、うん、そうやな、それはそうやと思う、うん、
でも見させると思います、自分の子供に自分の姿。でもさ言うたらさ見させる、見させると思う。見てほしい、アイドルという世界を知ってほしい。ああ、こういう風にやるんだよ、うん、みたいな、うん、確か教えれるしな、こっちも、うん、でも全然やってほしい。違いそう、自分がさ産んだ子がアイドルになる時ってさ、なんかアイドルの形違いすぎてさ、うん、もうね、確かに、うん、今とはまた全然違いそう。確かに確かに、なんか不安になりそうやなって、離れてるわけやんか、うん、ほとんど NAB の活動してるわけやんか、うん、だから何してんねやろってなりそう。なりそう。だからママの気持ちわかるかもしれへん。だからさ、ブログをクリアとかさ、書きやとかめっちゃ言われてたやん、うんうん、言われてた。あのお話し会でなくて、うん、何あの握手会でもさ、うんうん、服決めたってママが決めてあげるわとかさ、うんうん、めちゃめちゃしつこかった。いや、ちっちゃいもん、二人ともだってやっぱ加入したのが。そう、だから心配になるのも最初。一緒にさ、洋服買いに行ってたし、お見送りもしてもらってたし、結局はめっちゃ家族と過ごしてたけどな。な、最初は何かこう、経験させていくぐらいの気持ちなのかもしれないですよね、うん、お母さんも。嬉しいんじゃない、ね、自分の子供がこうやってキラキラ、確かに可愛い衣装着てさ。そう思われてんねんで、私たちのお母さんも。そうですね。で、お母さんの気持ちが回り始めてる。でももう、3人で集まったら、こういう、うん、もうお母さんとかもう、うん、おばちゃんになった時の話ばっかりしません、うん、さっきのね。なんかカフェとか行っても、なんか、そう、ママ買いしようなとか言ってて、そうそう、いやもう絶対絶対ですよ、絶対、ね、いやしたい、あのベビーカーをね、ーーあの同時に産んでるのに。いやそうだから、ちゃんと打ち合わせしましょうね。私1月に産むから。そんな、絶対年はずれんとこ、うん、ねえ、うん、同い年がいいですよね。同い年がいい、どうする、同じ誕生日やばい、奇跡してそうでしょ。そうなんですよ、したい、そうなりたいな、ね、でさ、うん、同じ年やけどさ、うん、早生まれと遅生まれのさ、なんか早生まれの3月までに生まれたからさ、はい、ちょっと離れちゃった、はい、かわいそう。一人だけさ、あ、学年違う、いや、それだけはダメ、それだけはやっぱかわいそう、うん、気をつけよう、まあ、そういうの考えだけでワクワクしちゃうな、うんうん、一発目、男がいい、女がいい、女、私女やねん、女の子、男の子っぽい、マジ、うん、男の子大好き、ちっちゃい、うん、ちっちゃい男の子、うんうん、ずっと言ってんの、うん、ずっと見せてくるもん。え、でもなんか長男そう、うーかさんは、え、うん、女の子、男の子、女の子な感じがする、なんかイメージ、勝手なイメージ。私の家族がそれや、あ、そっか、うん、お兄ちゃん、私妹やから、そっかそっか、みんなもうさ、ちっちゃい子のさ、うん、最近ちっちゃい頃の写真をめっちゃ見てんねんけどな、うん、お兄ちゃんのちっちゃい時がめっちゃ可愛くて、え、でも分かります、分かる、弟とか見たら可愛い、うん、ちっちゃい男の子のちっちゃい時ってさ、何事にも全力やん、あでさ、はいはいはい、笑うのも全力やしさ、確かにしかめっ面すんのも全力やしさ、うん、確かに確かに、なんかポーズとかもさ、もう全力出て開いてるのも可愛いよな、短い手足をね、確かに、みたいな、いっぱい口開けてなんかうーってやったりさ、確かに、なんでもそんなんすんの、怪獣みたい、かわいい。なんかカリンの弟のビデオ、うん、なんか残ってるビデオは全部なんか海とかで溺れてる、うん、なんで、なんで、なんか写真撮る前になんかプールとかに行ったやつとかって、最初ってね、こういうちっちゃい腕輪をしません、うん、こうやってバタバタって、うん、肩をポロンで取れて立ってるのとか、あの海で一人で、一人じゃん、まあ、パパとかいるんですけど、近くに、うん、あの浅瀬でこうやって泳いでたら波がバーンってバドーンって、でもね、本当に物文字しないんですよ、だからかそれでうーんとかなんないじゃん、めっちゃ重いやん、いや海向いてる、向いてる、それの繰り返し、それ楽しんでるやん、めっちゃだから全然あのずっとそれを撮ってやるっていう映像とか多かったもん。ねえねえねえ、ブラッシュアップライブってドラマ見てる？見てます。見てる。え、それ見た、見てきた。嘘。3人が。うん。そう。ああ、確かに。見てるよ。見てます。見てる、見てる。めっちゃ面白いよな。確かに。誰か何回目？何回目ですか？ゆうちゃんは絶対1回目。なんで？いや、2回目やってたらこじりんじゃない。2回目そうですか？ぽいぽいぽい。ちょっとカリンは2回目です。この後どうなんの？あのみんなで、あの本当にちゃんと2036年、うん、
に、うん、第一章三人で産んでる。第一章。第一章。第一章ね。16で13年後。何歳？何歳だ？何歳？え三十九え八四十歳やねんけど言うか。え四十じゃ三十八。まあでもそれぐらいですね。30後半とか第一子だからもうみんなハーハー言いながら産んでました。ハーハー言いながら。え私何誰男のゆうみさんなんと三つ子です。大変やばい。女の子全員女の子大変やで、うん、もうやめなさいもうやめなさいって言ってそうでしょ。めっちゃ世話焼いてる。そうでももうユニット作ってその作りたい。いや私あの私お空の服着させてあげたいのよ。いいみんな同じ服着てましたね。可愛いよ絶対。三つ子は多いし三つ子です。せめて一人にしてまず。いやもうでもやっぱゆうみさんのそれだけのうーかさん、はい、男の子です。わーありがとうございます。はい、個人は私いつご。いやいやいや頑張るやん。急にコーンに来たな。私いつごで。しかも、うん、女男大変やね一番。すごい。すごいです。やっぱ三人のね一番若かったんで頑張りました。うん、あなるほどね、はい。頑張りすぎや。頑張りました。頑張りすぎや。30何歳や。38歳にして。頑張りすぎや。5人分一気に産むって。少子化やからね。そう、やっぱ頑張っていかないと。頑張っていかないと。男の子産むし。そうそうそう、男の子産むんで。せめて2人ぐらい産みたいね。そうですね。えちなみにさ、一回マシンだってことじゃないですか。うん、生まれ変わりなんて言われたんですか。生まれ変わりはあのアナゴ。やばい。やっぱ一回魚を通るみたいです。やっぱドラマと一緒で。うん魚じゃなかった1回目何だったかな1回目、うん、なんか大アリクイやんドラマは。ああそうですね、うん、あそう私は魚でした。あだからあのちゃんと徳積んでたんで。あだから動物よりも魚。アイドルしてる人で。そうですそうです、徳積んでたんで、はい、それは。ええ母になりそうやなってですよね。一番ええ母になりそうな人誰。はい、私でしょ、どうか。私でしょね。うーかは、うん、なんか怒れなさそう。いやいやいや、ちゃんと多分育てますよ、うーかさんは。どうなんやろ。なんで怒られへんと思う。え、なんか、あ、もういいよってなりそう。そうかな。え、なんかめっちゃちっちゃかったらな。あー、まあ最初はね。最初はな。出来合いしちゃうかも。まあでもそうだな。友達の赤ちゃんとかもいるやん、うん、そういう子見に行くやん、うん、なんか悪いことするやん、うん、なんでそんなことしたの。あーそうしたもん赤やろって言うんじゃなくて、確かになんかあなんでそんなんしたん、ダメでしょ、あもうワンコじゃないですか。ワンコワンコをめでてる感じするな、ね。まあでもわかるけどな。でも何がいいんやろ、そのさ怒鳴りつけることがさ、うん、いいとされてるのがよく分かれへんからさ。そうですね、うん、難しそう。やっぱそうやな、子育てって大変だかなって思わせなあかんな。でもやっぱママ見てきてるからさ、うん、そっちの方向に行きそうやな。そうですね、結局だって自分にとってママはもうママしかいないからね。そうな。ゆうちゃんに育てられた子が一番芯ありそうって。いいよ、芯持った方がいい、うん、いい、いい、大事だね、うん、親に怒られてきたかね。でも親にめちゃめちゃ怒られてきたけど、うんうん、怒られてきたと思う。ほななんでピアノ練習せへんの、バシーン。そうなんや、私あれやで、ダンス行っててんよな、うん、ダンス の、うん、あのガラスバリアって、うんうん、で今ずっと一人で行ってるからさ、うん、結構やっぱり見てない、見てられ、見張らん、見張ってないとやっぱ結構サボってしまうのよね、うん、それからママがサボり方を、ね、組んだ来て、はいはい、仁王立ちでこうやって見て、はいはい、やっぱママ終わってから何そんなサボってたんや。あゆめさんやってますよ多分。ね、絶対やる、絶対やる。今してるもん。してるしてる。休憩生にしてるから。してるしてる。多分してるわ。もうびっくりして、そこから、あんたがしたいって言ってるのかお金払ってやってるやろうだって。こんな
んなんじゃダメでしょっていうめっちゃ怒られた思いがあるわ、うんうん、びっくりした。あの時のママのあれが忘れられへんもん。そういう時怖いよな、うん、ママが一番怖いよね。うん、ママが怖い。パパに怒られた記憶あんまりないな、うん、あ、そうなんや、はい、パパに怒られたら、うん、餅抱え上げられて、うん、家の外に出されてた。あーデモカリーもよく出されてた。そんなことされてたん。やっぱりもう怒られる時外に出される方式だった記憶あります、うん、はい、そうなんや。めっちゃ寒くて出て行きなみたいな、なんかそんな感じだったかな。冷静やな、はい、でも係も泣きじゃくってたんで、いやだいやだって。可愛いなんじゃないで、やっぱ持ち上げられて外に出されてた。なんで外に出されんの。なんでだろう。反省しろ。あ、そうそう、反省しなさいみたいな。でっかいな、家でしたろうと思ってな、うん、家の周りちょっと歩くねんけど帰ってくるね。ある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 。カリは逆にもいてやりました、ずっとドアの前で。そうだからあの 今の家とまた違うんだけど、その昔のお家 あの扉の下の方をなんか靴の蹴った跡みたいなのが残ってたんです。カリちゃん、ピャッカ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 ッ。やんちゃだったな、そう思ったら。私5時間ぐらい正座されてた。やっぱだからなんかなんていうの、芯から鍛えられた系ですよね。確かに修行やもんな。そう、修行。5時間ぐらいやで、ガチやで。お兄ちゃんと何かやらかしたら、はい正座。全部正座させられんねん。すごいな。なんでやったん。その間どうすんの。ずっと正座でした。ずっと正座。ちゃんと正座。ちゃんとするんですか。動かへんの。動かへん。動かれへん、ママ怖すぎて。でもその時からママ棒持ってたから。やっぱちゃんと、いやガチでやで、ほんまにすごいな。やっぱさ、みんなさ棒あのな、うん、あの私がなんかの家でやらかすと、うん、お兄ちゃんがチクるわけよ。あめっちゃムカつくねそれに対して、うんうんうん、で嘘つくやん、うん、やってないってなんか、はい、そしたらあのママ嘘っていうの分かんねんな、うんうん、でお兄ちゃん正直やから全部何、うん、でも話すのよ、うん、そしたらママが棒持っておいでお兄ちゃんって兄ちゃん、私は兄ちゃん悪いぞ、そこから棒持ってきたら怖いってなるやんか、なるなる、正直に全部話してるのから。お兄ちゃん最悪。そうずっとお兄ちゃんに行くってずっと喧嘩してたわ。もうだからゆうみさんも多分しないと、棒は必要ですよ子育てに。いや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 、だからもうピコピコハンマー、ピコピコハンマー、だから NMB 卒業の時に大量のピコピコハンマーのプレゼント、ゴールドの特別なピコピコハンマー。いるか。いやこんな会話も増えましたわ、年も重ねて。大丈夫かな、ゲーム配信の声が聞こえる。15分経ったよ。ね、じゃあそろそろ終わろうと思います。ありがとうございました。虐待やんって言われてるけど、これ虐待ではないから、ね。ではないんですよね。そう、私はあの片親やったから。わあ、びっくりした。なんびっくりした。ちょっと遅めのびっくりした。すいません。そんな。もう。お疲れ様でした。お疲れ様でした。そう、虐待とかじゃなくて、私は片親やったからママがもうパパの役をしてたのよ。そうですね、どっちもね。そう、どっちもしないといけないから、ね、そう、ずっと頑張ってくれてたから。でも、ね、さ、私たちさ、めっちゃやんちゃやってん、お兄ちゃんと私、まあ、やんちゃそう、めちゃくちゃさ、言うこと聞かへん。でもやっぱお兄ちゃんのいる妹ちゃんはやんちゃなんじゃないですか。うん、あ、なんか遊びが男の子やもんな、うん、そうそうそう、ちゃんとめっちゃしてたもん、してたもん。じゃあランキング発表していきます。え、すごい背景めっちゃ可愛いね、バレンタインだ。13位ジュニアさん、12位フミカちゃん、11位カナピ、あ、そうそう、もうちょっとで歌唱力の順番が、10位ユウさん、9位トモスケ、あ、変わった、13位フミカちゃん、12位カナピさん、11位トモスケ、10位萌えちゃん、9位ユズちゃん、8位ユウさん、7位コトハちゃん、6位野原しんのすけのすけさん、5位ジュニアさん、4位ユッキーさん、3位ミホンちゃん、2位リョウタロウくん、1位リーちゃん、ありがとう、声ありがとうございました。結構今ランキングの中にも来てくれた方が多かったから、13位白兄さん、昔話やから面白かった、ありがとうございました。ママになれること、ではまた、バイバイ。9位エガちゃん、ありがとうございます、おやすみ。13位シノブ、あ、皆さん今日も YouTube お休みしています。あの来週あのバレンタイン動画を載せるので、今週はちょっとこのなんていうの、
普通の動画、ダンス動画のこの繰り返しをちょっと守っていきたいので、明日じゃないや、来週バレンタイン動画載せます。では、お知らせです。バイバーイ。